SNS とかになってすげえ出会いやすくなったはずなのに、うん、結局アナログでコンサル受けてるみたいな。確かに。あ、確かに。やっぱ自由って人を苦しめますよね。あのマッチングアプリで自由にいろいろ選べるようになったからこそ、すごい悩みが今。ああ、なんか言うよね。そういうふうに言うよね。はい。もう俺逆にそういう話をしてた。うん、マッチングアプリとか全盛になってきたから、恋愛強者はより強者になっちゃったっていう、うん。あ、そうなんです。俺はなんか、こういう人たちって言ったらあれなんだけど、うん、その、最初の一歩を踏み出せないような人たちが、うん、LINE とかでピピってやったら出会えるから、はい、そういう人たちにもチャンスがいっぱい回ってくるのかなと思ってたら、うん、全然そんなことはなくて、はい、そういう人たちは、そうなっても思い悩んでんだよ。その、なんか貧富の差じゃないけど、話しかけるのも楽じゃん。はい、メッセージ送るだけだから、はい、ピピピピ。そうです、そうです。電話とかさ、はい、リアルで会うの大変じゃん、はい。めっちゃ手間も時間もかかるけど、要はマッチングされたいと思ってきてるからね。はい。確かに。合コンとかはそうでもないじゃん。うんうんうん。飲み会とか合コンとかはそうでもないし、うん、会社とかさ、はい、学校とかはさ、よりそうでもないじゃん。うん、だからなんか貧富の差が広がったみたいな。うん、はい。そうなんです。そう、SNS 時代はどうやらそういうことらしい。うん、まあ僕はこういうライフステージとか考えたこともないんで、うん、そもそもなんでこんなこと考えなきゃいけないんだっていう。うんうん、いや、だからゼロベースで考えると別に何もいらないじゃないですか。うん、はい。そうなんですよ。家もいらないし、車もいらないし、うん、まあ僕は子供もいらないと思ってるし、うん、というところで、なんか意味わかんねえなって思ってました。でもほら、それはさ、やっぱ義務教育とかをずっとみんなずっとそれを経験しちゃってるから、そのままで行きたいんじゃないですか。十数年後どうなるという予測は無理ですけど、これからは事実婚とか終末婚とかそういう形態が普通になってくると思いますし、当然シングルマザーとかも増えてくるでしょうから、自立するのが当たり前になるでしょうねというふうに、社会的に支援するような体制っていうのは、これからね、まだまだ日本で例えばベビーシッターさんとか、いるんだよ。いるんだけど、社会的にそれをね、容認する風潮がないよね。確かに。例えば僕の時なんかは、もう、僕はあの共働きだったわけ、はいはいはい、両親が、うん、それはねゼロに書きましたけど、はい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 、でも周りの子たちはみんな専業主婦だったから、お母さんが、うんうん、あ、すっごい羨ましかったわけですよ、はいはいはい、家帰ったらお母さんがお菓子焼いて待ってくれてるとかさ、あ、すごい。確かに僕3歳ぐらいの時親離婚してましたからね、もう、うん、母親いなかったんで、うん、だったんで、だからでもそういうのが、うん、逆に言うとそういうのが普通になると、うん、別に友達を羨ましいとかって思わないから、うん、その心に傷がついたりとかしないので、うん、いや単純にそういうことなんですよ、うん、周りの雰囲気をこう作っていくってことがこう大事なのかなっていう、ね、今だから結婚もどんどん遅くなってね、うん、そのうちだってほら、うん、男が子供を産む時間が来るかもしれないし、そんなですか。あの、だってそれは実験でね、腹膜にその着床させて、はい、要は試験管で受精させたあの受精卵を人間の腹膜に、あ、人間じゃなかったかな、なんか動物だったかもしれないけど、はいはいはい、腹膜に移植してで腹膜でこう成長させて、すごいなみたいなことを考えてる人もいるぐらいなので、もう何でもいいじゃないですか、これはもう、そっか、そう、よくわかんない時代になっちゃうね。はい。